んな強くない、冬場ぐらいです。
隊長降りるで。山の中行くぞ。なんか変なとこ降りた。高取君、高取君、ダッシュダッシュ。多分取れてる。ダッシュダッシュ。あ、まだあんなとこ引っ掛けとる。あれは取ってない。あ、まだそこ懲りずに行っとるやつもおるし。なかなかお手伝いお手伝い。私これ取るの忙しいから。ちょっと秋山さんちょっと待ってよ。そこで無理せん方がいいよ。小田さんも行くから。お、ちょっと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 お落ちるんだこの人ほんまに。